昭和43年、新春を迎えた自衛隊では、各部隊がそれぞれ年度の最終訓練に励んでいる。ここ北海道では、雪に覆われた島松演習場を舞台に、師団対抗のスキー戦技競技会を行い、日頃の腕を競った。また中部方面隊は1月27日から2月2日まで積雪大き苗場の演習場において実弾射撃による陣地攻撃訓練を実施した。航空自衛隊は新しく救難捜索機として国産機 MU-2 を採用することになり、そのテスト飛行が昨年末から1月15日まで岐阜基地で行われた。43年度の業務計画に基づく陸上自衛隊の部隊の新改編は3月1日全国関係駐屯地で一斉に完結式を実施した。第1ヘリコプター隊は新しく長官直轄の第1ヘリコプター団として発足、霞ヶ浦から木更津の新駐屯地に移駐した。また北部、東北、中部、西部の各方面隊では方面ヘリコプター隊がそれぞれ編成を完結。三次号の主要目標である空中機動力の増強はいよいよそのスタートを切ることとなった。3月14日陸上自衛隊では陸幕長の交代に伴う離着任式が行われた。過去2年間その重責を終えて離任する吉江誠一前陸幕長、儀仗隊の栄誉礼を受けた後着任式に臨む山田正雄新陸幕長、3月16日防衛大学校本科12期学生と理工学研究科5期学生の卒業式が内外多数の来賓、父兄、在校生の参列のうちに行われた。そして桜咲く4月5日防衛大学校は16期本科学生と7期理工学研究科学生の入校式を迎えた。式の後、本科上級学生による観閲行進が行われた。海上自衛隊では3月26日横須賀に新しく潜水艦基地隊を解体し、基地を一般市民に公開した。かねてから建設が急がれていた陸上自衛隊弘前駐屯地の隊舎がこのほど完成。新装なったこの駐屯地に3月25日八戸の陸上自衛隊第39普通科連隊と第9偵察隊が移駐した。
3月27日、三菱重工長崎造船所では、板谷海上幕僚長出席のもとに、護衛艦菊月の引き渡し式が行われた。航空自衛隊のバッジシステムが4月試験運用に入った。これによって日本の空の警戒管制はほとんど電子計算機を利用した自動式になり、防空能力は一段と飛躍することになった。一般の関心と注目を集めた婦人自衛官の一般職種幹部要員11人の入隊式が4月1日朝霞駐屯地で行われた。6倍という難関を突破して選ばれた彼女たちは、両肩に光る幹部の階級章と身長のスーツに身を包み、力いっぱいに入隊の宣誓をした。さらに陸曹陸士になる婦人自衛官が次々と入隊した。常に国民と共にある自衛隊は、今年も全国各地のいろいろな行事に協力した。北海道海道100年祭に協力する自衛隊。北部方面隊施設課部隊は、第三施設団長搭載のもと別海演習場において6月初旬から約1ヶ月間道路開発の訓練を行った。4月19日から約1ヶ月間、陸上自衛隊西部方面隊は筑後川で架橋訓練を展開した。第3次防衛計画の主要事業である防衛庁自動即時電話網の中継交換所が市ヶ谷部隊内にこのほど完成。5月10日その開所式が行われた。これにより全国の主要部隊及び基地など17局が即時ダイヤル電話で結ばれることになり、陸海空の緊密さが一層高められることになった。航空自衛隊では複雑な通信電子機器などの多品目にわたる機械の補給業務を効率的にするため、電子計算機を導入し、機械化補給管理方式によって後方支援体制の確立を図っている。一方、防衛施設庁では老朽化した隊舎の改築や宿舎の新築を進めている。
この年新改築した隊舎は8万3300平方メートルに上った。海上自衛隊ではかねてから開発が進められていた対潜飛行艇 PS-1 がこのほど完成。5月21日、神戸新明和工業港南工場で引き渡し式が行われた。この PS-1 の収益に伴い、その実用実験体として岩国航空分遣隊が発足し、7月10日、その解体式を行った。5月16日朝発生した十勝沖地震で北海道東北地方は大きな被害を受けた。防衛庁は直ちに陸海空の自衛隊を被災地に派遣、救援活動に努めた。陸上自衛隊の北部と東北の両方面隊を中心とした各種の救援活動は災害に打ちのめされた人々を大いに勇気づけた。6月3日、護衛艦秋月を機関に春雨、綾波、浦波の4隻は遠洋航海のため東京港晴海ふ頭から出港した。2万4000海里の今年の旅は南米大陸西海岸を初めて訪問したほか、ハワイの日本人移民100年祭行事にも参加するなど、訓練と同時に国際親善にも大きな役割を果たした。従来航空自衛隊で使用されていた F-86D から新鋭のジェット戦闘機に変わるため、ここ千歳基地では6月7日、8年余り活躍してきた F-86D 第103飛行隊のアラート任務終了式が行われた。天皇皇后両陛下は6月17日、横須賀市内の三笠公園にある記念館三笠を初めて訪問された。23年ぶりに日本に帰ってきた小笠原諸島、南鳥島、硫黄島、6月26日、その歴史的な返還式が行われた。国民安全の日を記念して7月2日、首相官邸では功労者の表彰が行われ、掃海作業に従事し海上交通の安全確保に貢献した海上自衛隊掃海部隊が総理大臣から表彰を受けた。また9月1日防災の日には、災害派遣に活躍した陸上自衛隊第12師団、第4師団、第9師団および海難救助に活躍した海上自衛隊八戸救難飛行隊がそれぞれ表彰を受けた。7月2日、竹山の陸上自衛隊少年工科学校で渡河訓練中、生徒13人が死亡するという痛ましい事故があった。7月5日、
殉職13隊員の学校葬がしめやかに執り行われた。海上自衛隊では部内課程出身の初級幹部の各種洋上訓練のため、護衛艦巻雲、山雲2隻で7月1日から約2週間小笠原諸島、グアム島方面へ航海実習を行った。防衛庁にとってかねてから懸案になっていた東富士演習場がこの度米軍から返還されることになり、8月1日以降陸上自衛隊演習場として新しく生まれ変わった。常に装備の研究開発に努めている技術研究本部がこのほど開発した自走浮橋の性能テストが8月3日北海道石狩川で行われた。自衛隊が協力して行う夏季青少年キャンプが今年も全国各地で催され、地雷を担う青少年たちが夏休みを利用して規律正しいキャンプ生活を楽しんだ。8月8日から4日間、陸上自衛隊東北方面隊第2施設団は宮城県の女川湾を舞台に海上機動訓練を実施した。この訓練には揚陸艦大隅をはじめ第2特化軍、方面通信隊、第309輸送中隊など多数の部隊が支援し、第105施設大隊が演習部隊の主力となって行われた。40年度計画艦峰雲が竣工。8月31日三井玉野造船所で板谷海上幕僚長出席のもと、その引き渡し式と自衛艦機の授与式が行われた。航空自衛隊が48年度から装備を開始する CX、 すなわち次期輸送機の最終審査がこのほど終わり、9月6日一般に公開された。この機型審査と並行してすでに1号試作機は製作中で、 CX 開発はいよいよ急ピッチで進められている。9月9日防衛研修所をイギリス国防大学生一行が訪問。有吉所長以下署員と懇談した。9月19日市ヶ谷駐屯地大講堂で佐藤総理、増田長官の出席のもとに
43年度の自衛隊高級幹部会堂が開かれた。10月開催のメキシコオリンピック日本選手団に選ばれた隊員13名は、9月20日防衛庁での壮行式に臨み、増田長官より激励を受けた。かつての東京オリンピックのメダリスト円谷隊員の雄姿がこの選手の中に見られないことは誠に残念なことである。そして10月30日メキシコでの数々の活躍を見上げに、これら選手団の一行は無事帰国した。安芸竹縄の富士演習場において、9月19日から10月1日の間、第3師団隷下の第7普通科連隊及び第36普通科連隊をそれぞれ機関とする連隊戦闘団の対抗演習が実施された。これには航空自衛隊第3航空団が支援し、互いに秘策を練り、その攻防戦は昼夜兼行で富士の裾野に繰り広げられた。紺碧の大空を雨かける第一空挺団、白いすすきの穂が揺れるここ宮城県大城寺演習場では、10月13日から第6師団長の統帥のもと、5日間にわたる師団演習が展開された。10月9日から5日間、入間航空基地で68年東京航空宇宙ショーが入間基地航空祭と並行して盛大に開かれ、延べ80万の観衆でにぎわった。今年の航空ショーは民間機や自衛隊機、在日米軍機などのほか、外国機10機も初めて展示され、入場者の注目を集めた。また上空では編隊飛行やアクロバットの妙技が繰り広げられた。台風一過の好天に恵まれ、10月27日恒例の自衛隊記念日中央観閲式を神宮外苑国立競技場前で挙行した。この日の観閲官は佐藤総理大臣、陸上自衛隊中央音楽隊の演奏する勇壮な行進曲を皮切りに、陸海空各部隊の堂々の行進が展開された。
今年初参加の一般職種婦人自衛官部隊。車両部隊の先頭はこれも初参加のオートバイ部隊。現在陸上自衛隊173,000人、海上自衛隊36,000人、15万トン、航空自衛隊40,000人、約1000機とたくましく成長した姿を披露した。さらに秋晴れに恵まれた11月3日、観艦式が東京湾で盛大に行われた。観閲艦佐藤総理大臣、自衛艦51隻、航空機47機、隊員6000人が参加した。これに先立ち、11月1日、かねてから検討されていた次期戦闘機は F4E ファントムジュニアに決定した。 F4E はこの F4C の改良型である。技術研究本部は11月11日から6日間、新操作レーダーのテストを千葉県飯岡支所で行った。11月19日、東京豊洲の石川島播磨重工第二工場で海上自衛隊初の練習艦カトリの命名と進水式が行われた。10月21日の学生の不法行為を契機に、このほど長官直轄の日野基町警備隊本部が置かれることになり、その編成完結式が11月21日関係者列席のもとに行われた。今年も残すところ一月となった11月30日、第10次南極観測を支援するため、海上自衛隊の砕氷艦富士は、家族や関係者及び一般市民の盛んな見送りの中を、東京晴海ふ頭を後に南極へ向かった。一方、佐藤総理は内閣改造を行い、この日組閣を完了。防衛庁長官は、増田兼七氏から有田喜一氏に変わった。初登庁した有田新長官は特別儀仗隊の栄誉礼を受けた後、隊員を前にして訓示を行った。長官の交代と同時に政務次官も三原麻生次官から坂村義政新次官に変わった。
12月7日、有田新長官は首都防衛の重責を担う東部方面隊令下の第1師団練馬駐屯地の初度巡視を行った。こうして今年も慌ただしい年末を迎えた。この1年間の自衛隊の出来事を顧みるとき、絶えず激動する内外の情勢の中にあって、自衛隊の今後の使命と責任はますます重くなっていくであろう。